ちなみにどの子が一番いいですか？俺はやっぱ尻尾くるトラちゃんです。トラちゃん、俺の尻尾はたまんないね。いいね。見たことないの？なんか珍しいよね。俺はね、この子かな。本当になんか旅行来たみたいな。今でもなんか猫自慢でしかやらないようなボケがあるわ。池崎さんと岩井さん、すっかり旅行気分に浸ったみたいですね。みんな寝てる。楽しめるお宿、僕もいつか行ってみたいな。サスケがどこにいるの？猫、寝てんのか、サスケ。あら、やだね。新店にもですね、猫に会える温泉があるし。ご出身じゃないですか。いや、そうなのよ。へえ。だから知ってるところとか地域だと気持ち作ってください。知ってるところってあれっていう。オッケー。大丈夫？サスケ。よし。そこでありますよ。よし。よし、行きましょう。京温泉で暮らす看板猫たちを取材したよ。鹿児島県霧島市。ああ、知らないとこだ。早めに分かっちゃう。霧島あんま行ったことないから。いいとこだな。いいね。静かな山あいの温泉郷、陽見温めちゃ泉です。くちゃ綺麗だ。11軒ある宿がそれぞれ自前の源泉を持つ全国でも珍しい湯治場で、全ての宿で新鮮なお湯をかけ流して楽しめます。大丈夫？そんな妙見温泉にお湯だけでなく猫と触れ合える癒し効果抜群の宿があるそうです。自慢の看板猫がいると聞いてお邪魔したのがこちら。そこだね。いいね。出迎えてくれたのは怖がってる、怖がってる。看板猫のスズメ、そしてツバメの2匹です。血のつながりはないそうですが、同じ三毛猫の女の子たち。ツバメの大西洋。